はい、どうもこんにちは、ダニーです。今日はですね、超難問一流企業の入社試験を解いてみようということで、Google と YouTube の過去の入社試験の問題を持ってきました。音声だけでも聞けますので、ぜひ最後までご覧ください。はい、ということでですね、早速ですね、入社試験過去の問題、 Google から行ってみたいと思います。こちらです、ドン。はい、 Google の入社試験過去問ですね。あなたと隣人が同じ日に同じ場所で不用品セールをします。あなたには100ドルで売れると確信している商品があります。ところがなんと隣人も全く同じものを売ろうとしていました。しかも隣人に聞くと40ドルで売るつもりだということでした。この隣人と特に親しくするつもりがないとして、あなたはどうすればよいでしょうという問題ですね。はい、 Google の問題すさまじいですね。不用品、夜間持ってきてますけど、夜間100ドルで売れるわけないですよね。1万円ぐらいで、そこはどうでもいいんですけども、この問題面白いのはですね、この隣人と特に親しくするつもりがないっていうところがですね、 Google らしさが現れてるんじゃないかなと思いますね。 Google のモットーとして Don't evil 邪悪になるなみたいなところがあるので、なんでしょう、悪くなければ何でもやれみたいな、そんなところがですね覗いてるかなと思います。はい、これどう答えますでしょうか。あなたが Google に入りたいと思ったら、これあくまでですね入社試験っていうところなので、何でしょう、算数の試験とはちょっと違う感じですね。はい、じゃあ早速ですね、答え言ってみたいと思います。答えこちらです。はい、隣人の商品を40ドルで買って100ドルで売ると。はい、隣人40ドルで買収しちゃいなさいってことですね。はい、どういうことかっていうと、隣人の商品40ドルで買うとですね、自分の手元に、この不用品、この場合だとですね、今回図にしたのは夜間なんですけども、夜間が2つになりますと。はい、それ両方ですね100ドルで自分で売っちゃえばいいですよっていう話ですね。これは本当にですねビジネス観点というか、Google もいろんな会社買収してたりもするんですけども、そんなところがですね見受けられるようなですね入社試験でした。はい、次ですね、 YouTube の入社試験です。はい、 YouTube もですね結構ですね難易度高いですね。 YouTube というか、Google の中の YouTube なので、YouTube 部門に入るための入社試験というところなんですけど、こんな問題です。魚のいない海で魚を釣り上げるための方法を答えてくださいというところですね。はい、魚のいない海で魚を釣り上げろと。はい、これ魚もう何でしょう、どのぐらいいないのかっていうのはちょっと漠然としてるんですけど、皆さんどう答えますでしょうか。はい、これですね答えですね、ドン。海に魚がいないなら釣りを諦める、魚が現れたら釣りを始めればいいと。はい、何なんだっていうところの入社試験ですよね。問題出しておいて、釣りをしてくださいと出しておいて、釣りを諦めるっていうところですね。これどういうことかっていうと、ある意味数学的なところではないので、ビジネスとしてのどう考えるかっていうところなので、これ市場とかマーケットみたいな話ですよね。ここの A というマーケットにお客さんがいないなら、そこで掘っても意味ないですよと。魚が現れたら釣りを始めればいいと。要するにマーケットから考える視点とか、そういうところをですね解いてるような、そんな問題でした。はい、ということで今日はですね超難問 Google と YouTube の、入社試験というところで送っていきました。よろしければチャンネル登録をどうぞ。